皆さん、こんにちは。今日は松屋銀座で開催していた AFS さんのフェアで購入したものをご紹介します。と、その前に一つお詫びをさせてください。3日前に暖房をつけっぱなしで寝てしまい、声がうまく出なくなってしまいました。声を出すと咳が止まらなくなったりするので、今回は読み上げアプリを使っています。聞き取りにくいところもあるかと思いますが、ご了承ください。では早速購入したものをご紹介します。まず一つ目はこちら、 KFS の気仙沼水族館です。中身の内容はこちら、ケイトコマキが10玉入っています。ウールが 75%、 ナイロンが 25% です。動物たちのラインナップはこちら、イカ、カメ、タツノオトシゴ、ホヤ、シャーク、ペンギン、レオパードフィッシュ、フグ、そしてナチュラルホワイトの毛糸が入っています。どれも編むのがとっても楽しみです。実際に中身を見てみましょう。こちらは動物たちのお目目、これは箱にも描かれている動物たちのシール、かわいすぎる。これが編み図が記載されている冊子、ワクワクしてきます。そして毛糸玉の登場、まずはナチュラルホワイト2玉、これがカメさんの毛糸、これがカラフルなイカの毛糸、これはタツノオトシゴの毛糸、次はホヤの毛糸。ホヤは気仙沼の特産品なんだって。この後の毛糸は合っているか自信がない。フグ、毛糸は多分これ。次はペンギン、これかな。今度はシャーク、これも難しい、多分これ。そして最後レオパードフィッシュ、色合い的にこれだと思う。尻尾のところが毛糸と同じ色合い。気仙沼水族館はこんなラインナップでした。お次はこちらの毛糸をご紹介。そう、タツノオトシゴの毛糸です。色合いはこんな感じ、とっても好みの色でテンション上がります。毛糸の内容はこちら。次は掘り出し物のカゴに入っていたこちらの毛糸、蛍光色の黄色にシルバーのラメが入っています。この毛糸は靴下と夏用の小物を編みたいです。次はこちら、この毛糸も掘り出し物のカゴに入っていました。シャーフパーテの12ですね。これは絶対靴下を編みます。余った分はエッグウォーマーなどにしようと思います。お次はこちら、ぽっちゃりくんです。この色合いに惹かれて即購入を決めました。これでバラクラバとか可愛いと思う。それからこちら、ドイツの風景、これはマイセンです。前回のフェアの時買うか迷っていたものです。次はこちら、私もついにこれに手を出そうと企画しています。他の色も欲しかったけど、今回はこの子だけを購入。
今度はこれコットンシリーズです。肌触りもよく編んだ生地感も好きなのでお迎えしました。多分2足靴下を編むと思います。続いてこちらもコットンシリーズで単色を選びました。この色合いが涼しげで好きなんです。この毛糸だけで編んだり他の毛糸と合わせて編みたいです。最後はこちら、編み方が掲載されている冊子を購入しました。何種類か編み方が記載されていて、そのうちの一つは必ず編もうと決めています。そしてこれはおまけでいただきました。特定の金額以上の購入でもらえました。可愛いのでしばらく使わずに取っておこうと思います。そんなわけで KFS さんの催事で購入したものは以上になります。皆さんは気になる毛糸ありましたか？どれを選んで何を編むかはまだ全然決まっていないけど、ワクワクが止まらないです。ここまで見てくださりありがとうございました。喉の調子が戻ったらまた動画をあげますので楽しみにしていてくださいね。それでは皆さん、次の動画までお待ちください。高評価チャンネル登録もよろしくお願いします。ではまたね。